手気をつけて、手離した方がいいんじゃない？離したら本気で出てしまう。手離したら本気出るよ。オッケー。甘い。遊具はないんじゃない？あるし、あるやろ。いや、もうひっくり返してある。じゃあまだ使えるに捨ててあったから。これ色にやったっけ？いらんかな。使い勝手捨てるのはいいよ。これだらけでここも広くなったので。でも便利だよ。まあ使えるんですよ。暑い。集めとる。扇風機。でかき集めてる。はい。それパパの。今カレー作るから待ってて。音くんさ。な、毛だ。松ぼっくりいいよ。何も見えんやろ。見えるよ。見えんやないから。この指の隙間が見えんくなる。こんにち
してくれる？ずらしてくれますか？そのままグイっていけん？いけんか。うん。まずどっちも出た。これであ、持っといて。おい、持って。いただきます。おいしい。おいしい。めちゃくちゃあれやろ。めっちゃ素敵。変なの。変な入れんといてよ。そうだわ。あそこあるよ。これ俺のこれ。何これ？俺のこれあるの。なんでいただきます。いただきます。ごちそうさまでした。よく見てみよう。ごちそうさまでした。美味しいです。美味しいです。一個も食べんやん。この辛い。カラカラ。お腹に置くからや。そう。意外に大丈夫。はい、食べれる。めっちゃ早い。負けるよ。どこで？道路。うん。マジで？チョコやに？これ？うん。これ？うん。これ。やだ。じゃママ外す。なんで？なんで？ああ、一枚だけでちょっと頼りなかったから。ちょっと。あ、本当ちょっと。人いるからさ、今までの動画とか見て友達せんやろ。しないでしょ。いやしますよ。
付けしてあるの。うんいただきます。うん。美味しい。うまいわ。あ、結構余ってる。これをこれで押さえて。渋っ。